リーグトップの成績です。そしてジョーダン・ハミルトンフリーになってスリーを狙ってこれが入ります。ここはまた池田勇一ピックアンドロールからゴール下へのドライブ、キックアウトからドライブからのフローターシュートは入りました。39番のホールモネアレックス。ジョーダン・ハミルトン中を見ながら DJ モンゴメリーシュートを決めていきました。難しい体勢からのフェイダーウェイシュート、いいコンビプレーからそのままシュートまで持っていきました。一方池田雄一ここはうまいキックアウトフリーの状態でスリーを狙いました。ホールモネアレックスシュートフェイクからパスをつないでいく。ジョーダン・ハミルトンがポストアップ、ステイシー・デイビスが対峙します。ここはうまい右手のシュートを決めていきました。ここはまた EJ モンゴメリーうまくゴール下を使いました。ファイパンブールついていくことはできません。青森の司令塔池田に対しては新潟大本のマッチアップ。さあここはドライブからうまいパスだ、素晴らしいアシスト、最後はホールモネアレックス。ああここはミスになってしまった、インターセプト青森。ここはジョーダン・ハミルトンにつないだ池田雄一またアシスト。デイビスがスリーを狙ってこのシュートは外れています。青森リバウンドからのまた速いトランジション、フリーでそのままシュートを狙った、これは新潟ディフェンス反応することができませんでした。リーグおなじみの外国籍選手です。そのアウダがゴール下に入ってきた、ファイパックールのディフェンスをかわしながらのシュート、点差を広げていきます。青森25得点。さあピックアンドロールからここはスイッチをした、ファイパムールついていくことができるかどうか、ドライブからそのまま強引にシュート、ここはさすがのハミルトン出していきました。その中でチームトップの得点を挙げているのがジョーダン・ハミルトン7得点。ゾーンディフェンスに切り替えた模様です。これを見ながら青森のオフェンス、パトリック・アウダーローポストから柔らかい左手のシュート。新潟はここもゾーン継続の模様でジョーダン・ハミルトン3を狙ってこれを決めてきた。パトリック・アーダーフリーの状態で反対サイド、今度はコーナーを使った、相手は完全にフリー、ファイパムール出ていくことはできませんでした。スピードあふれるドライブからのキックアウト、しかしその後の連携ミスになってしまった。そして東海林のシュート、これが決まったところで新潟ベンチがタイムアウトを請求します。中で田中誠也のパスをかっさらった27番東海林、そのままレイアップシュートを決めていきました。ハミルトンがボールを持ってゆっくりとしたドライブ、そしてアウトサイドへ池田雄一フェイクで飛ばしていいパスからのアウダのシュート、8点リードの青森、逆サイドに飛ばしたハミルトンへ、ハミルトンがドライブからそのままシュートを狙った、ドライブそのまま得点を挙げていきました。再び2桁点差となります。ここで新潟ベンチの方がタイムアウトをせ、うまくロールからボールをもらってシュートを狙うが難しい体勢、そしてアウトナンバーができた青森池田雄一、そのままスピードスターシュートまでつなげていきました。さあ前半の青森ラストオフェンスとなるか、ここはハミルトンうまくまたミスマッチを作った、高橋克実そこからうまくつないでパトリック・アウダー、素晴らしいコンビプレー。ここはモンゴメリーローポスト、ファイパンムールがマッチアップ、外に出して常田がスリーを狙った、綺麗に沈めました。一方チームトップの青森ハミルトン前半だけで15得点でした。ここは池田雄一ドライブからかわしながらシュート、ここは体の、さあ一方の青森17番常田、ここはトップからのスリーを狙って3本目、この試合すべてスリーでの得点。そして東海林ハミルトンにはファイパップール、強引にドライブからシュート、ハミルトンが決めていった。ベースラインドライブ周りを見ながら、あーミスになってしまった、ハミルトンのドリブル、ここは懸命に手を伸ばして送らせますが新潟の選手戻ってこない、ハミルトンのレイアップシュート、しかもファールを吹かれたカウントエンドワン、だからそこはケアしながらついていたつもりだと思うんですが、ちょっと手が出てしまったというところを取られた。池田ターンから中を伺う、そしてうまくパスを通したパトリック・アウダー、池田雄一ゲームコントロールは池田雄一、ここには富岡大地マッチアップ、しかしうまくかわしてそのままレイアップシュート、さすが池田雄一。ハミルトンもプレー問題なさそうです。青森ボールのスローイン、ここはうまいプレーだ、ハミルトンのアシストからのアウダ。さあ一方の青森パトリック・アウダ、ファイパプムールのディフェンスは
あブロッキングディフェンスファールの判定、そしてカウントエンドワン、得意の左手のシュートを決めていきました。オフェンスファール、新潟はマンツーマンです。常田、高橋がマッチアップ、ここはうまいターンからのシュート、素晴らしい個人技。試合巧者の青森、さあいい状態でアウダがボールを受けて、そこから巧みなシュート、左手のフィンガーロールのようなシュートを決めていきました。さあ青森はアウダから池田へ、池田がスリーを狙った、これをきれいに決めた。ハミルトンからフリーの状態、スリーを狙った、これがこの試合4本目、常田晃平。3番栗原がボールをキープ、もう残り時間が10秒を切りました。東海林、ここは栗原につないでシュートを決めていった。